皆さんこんにちは、マリコです。今年もこの時期がやってきました。そう、御蔵島へ野生のイルカと泳ぎに行く時期です。今回はその前半をお送りします。御蔵島へは東京の竹芝桟橋から夜10時半出発して朝6時頃に着く船に乗っていきます。夜出発なので当日の昼間に荷造りをしました。撮影カメラは防水用 GoPro です。このイルカのために買いました。去年はねレンタルしたんだけど、今年は自分の GoPro を持ってきます。でこのオレンジの自撮り棒は海用で、万が一落としても浮くようになってます。御蔵島の海底にはカメラが何十個も沈んでいるという話です。御蔵島は岩でできてるので、もうね海底も岩だらけなので、もう間に挟まっちゃって取れないそうです。環境汚染しない日焼け止めとクラゲよけクリームです。あと島に到着した朝と昼は食事がついてないので自分で持っていきます。海に入る直前なので胃にもたれないものを用意します。当日は家を出るのが夜なので、夕食を済ませていつもの野菜丼を食べて家を出ます。あとね、実はね私荷造りしながらね白髪染めしてました。結構生え際白くなっちゃってて、このままいっちゃおうかなと思ったんだけど、やっぱりねなんかテンション下がるのでサランラップ頭に巻きながらやってました。雨が止んだのでまあ良かったです。今回は前回去年と違うツアー会社なのでどうでしょうか。今日はちょっとね寒いので結構あったかい格好してきました。じゃあちょっと集合場所までもうすぐです。行ってきます。また今年もイルカに会えるといいな。去年よりはもうちょっと余裕を持って潜れるといいなと思ってます。もうすぐです。去年はゴールデンウィーク真っ最中でイルカツアー参加したので、ものすごくもうこの辺りから人がすごくて混んでたんだけど、今回はちょっとずらしたので全然人いませんでしたね。ガラッガラです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回の参加は全員女性でした。50代から60代の女性が4人と40代のお友達同士2人の参加です。前回もそうだったけど女性の1人参加多いです。出発までちょっと時間があるのでうろうろしてます。駅の売店、駅なんていうのかな、売店には島のお土産、ここにも売ってますね。御蔵島のお土産も売ってました。お酒もいろいろ売ってました。東京はこの日は朝から雨降っていて、夜にはもう止んでたんだけど結構気温下がっていました。で御蔵島はね結構荒れているというお話で、去年はね天気すごくよくって何の心配もなくスムーズに船は島に到着したんだけど、今回はね半々 50%50% っていう話で船に乗りました。御蔵島の手前の三宅島と、あと終点の八丈島は天候関係なく船は到着するんだけど、御蔵島だけはちょっと島の形状上、船が波が荒れてると船がつかないということなので、場合によっては往復船に乗ってそのまま翌日帰ってくるということも最悪ありえます。そして去年と同様、今回も私は行きは個室にしました。ちょっとプラス料金かかっちゃうんだけど、去年やっぱり個室にしてよかったなってすごく思ったので今回も個室にしました。
着しました。よいしょ。通常のツアー料金だとこういう、雑魚寝っていうんですかね、こういうお部屋になります。これはねちょっと若い時ならいいけどね、さすがにこの年齢になるとこの状態は辛いかな。あとはこういうベッドタイプもあります。帰りはこのタイプにしました。ちゃんとお風呂もあります。シャワーもあります。今は10時半です。10時半出発なのでもうすぐ出発します。もうあとは寝るだけです。酔い止めも飲んだので、今日は6人参加で全員女性、しかも年齢層はほぼ私と同世代と、もう一人ねちょっともう少し上っぽい人がいて、全員女性です。よかった。6人のうち2人参加、30代40代ぐらいの子が2人友達同士で参加して、あと私含め4人が1人参加です。お一人様多いです。じゃあもうそろそろ船が動きますので、顔洗ってもう寝る準備します。それでね、あとね、今日東京はすっごい雨降ってて寒くて、桜島は昨日はすごい天気が良かったらしい。で今日からちょっと天気悪くて波も荒れてて風も出てるらしいのね。なので一応船は出るんだけど、御蔵島には船が到着するかどうかはわからない。一応ね6時到着予定で、船が島に着くかどうかはもうほんと10分か15分ぐらい前じゃないと放送が入らないらしい。ギリギリまで多分考えてるんだろうね。でもしかして到着しないかもしれない。船が動きます。船が動きます。もしかして到着しないかもしれないって 50% って言ってた。で朝ただいま線内投げ渡りました道路のね、出港5分前のお知らせでございます。5分前です。お見送りその他のご用事でご乗船のお客様、自動船にいらっしゃいましたら桟橋までお戻りください。で御蔵島にもし着けなかったら、その先のお休みの鹿島府につきましてご案内いたします。ただいまより各2等船室に係員が参りまして、お休みの鹿島府1万100円にてご出社させていただきます。鹿島府ご利用ご希望お客様、参りました係員までお申し出ください。2後半、3後半、4後半と順次待ってまいります。はいはい。で、御蔵島に着かなかったらその先の八丈島まで、そのまま行っちゃう。だからそのまま乗っていくと。で八丈島は、終点だしちゃんと港があるからそこには着くのね。で一回そこで、船内掃除っていうか見回りして、で御蔵島から八丈島までは3時間かかるらしい。で6時ぐらいに御蔵島着かなかったらそのまんま行って八丈島に9時ぐらいに着いて、で、10分20分ぐらいかな、なんか泊まってて、でまた戻ってきて3時間かけて戻ってきて、だからお昼ぐらいにもう一度チャレンジするんだって、御蔵島に。
でそこでお昼ぐらいにもし波が緩くなってつければ半日遅れの到着で、ダメだったらそのまま東京に戻ってくるということで、こればっかりはお天気なので分かりません。なんとかでもね、あんまり荒れてて無理やりついてもなんか怖いからもうしょうがないです。じゃあちょっと明日の朝までどうなるかお楽しみにじゃあちょっと寝る前にデッキに出てみます。去年はね、部屋に入っちゃったらもうね全然外出ないでそのまま寝ちゃったので、船の中がどうなってるのか全くわからないでそのまま結局終わっちゃったので、今回はちょっとね観察してうろうろしてみようかなと思いました。でね、結構気持ちよかったのでこのままちょっとデッキ広いので歩いてみようと思って向こうの方まで歩いてみます。で歩いてたら多分ね女性の5人組がいたので、私たちのツアー一緒に行く人たちだと思うじゃなくて絶対そうなんだけど、なんかね勇気がなくて私ねそのままスーって U ターンしちゃった。私なんだろうね、コミュ障なのかな。実は私コミュ障なのかもしれない。たまにねなんかね自分でもよくわかんない行動をとるんだよね。東京タワーはそんな私を見てました。そんな自分がちょっと嫌になったので部屋に戻ります。階段降りたらレストランがありましたね。船内レストラン初めて来ました。どんなメニューがあるのかとちょっと観察して、結構ねいろんな美味しそうなのありました。でもねもうね遅い時間だし夜ご飯はもう家で食べてきちゃったので食べないんだけど、レストラン誰もいなかったですね。ゴールデンウィークの時期とかはやっぱりねすごいにぎわってるらしいです。あとね自販機もありました。結構ねいろんなの売ってた。カップヌードルとか、あとこういうねパスタとかもありましたね。じゃあ部屋に戻ってちょっとお茶飲みますのでお湯沸かします。でねお部屋はねアメニティがちゃんと揃ってます。一応ね2人分あります。タオルとね歯ブラシとかねシャンプーリンスとか揃ってます。じゃあお茶飲んで寝ます。おやすみなさい。おはようございます。ただいま5時40分です。非常に船が揺れております。6時に御蔵島に着く予定だったんですが、もう早々に御蔵島には着きませんという船内放送で起こされました。5時にさっき三宅島到着して泊まってたんだけど、もうこの時点でもうこの辺りですね、この辺りで館内放送が入って御蔵島には泊まりませんという
放送が入って、で三宅島には泊まって、で今この辺りですね。で波が荒すぎるので、ここは通過します。で3時間かけて終点の八丈島まで行って、で、終点なのでここで船は戻ってきます。でここで再チャレンジです。だいたい12時ぐらいになると思います。でここで波が落ち着いてればここで降ります。でここでもしまだ波が荒くて止まれなかったら、このままこう通過して三宅島によって東京に戻ってくると。さあどうなるでしょうか。ちょっと酔い止めをもう一個飲んでまた寝たいと思います。虹が見える。虹が見えます。はい、じゃあ八丈島を出て、3時間ですね。あと3時間あるので、またちょっとゆっくりしたいと思います。天気がね、ほんと良くてね、海も綺麗でしたね。で、夜中はね、眠れたんだけど、とにかくすごく揺れてたので、眠りかなり浅かったので、ちょっと横になります。
もうね、海の上はね、電波届かないので携帯も見れないし、テレビもつかないので、ひたすら海を眺めて休んでます。で、この時はね、もう波すごい静かで、船全然揺れてなかったです。なのでこのまま無事ついてくれるといいなと思ってました。今八丈島出て15分、あ、もう結構経ってる。15分どころじゃない、40分、いやもう1時間近く経ったんだけど、なんか雨が降ってきた。八丈島結構天気良かったんだけど、雨降ってるよ。雲もすごい分厚いのが出てきた。なんかこんなに天気違うんだね。いや、八丈島に着いてた時もうね、全然波もなくって天気も良かったから、あ、これだったら戻りの時御蔵島に降りれるかなって思ったんだけど、またすっごい波が出てきて揺れてます。どうだろうね。さあ、御蔵島が見えてきましたが、まだ何の放送もされてません。止まるのか止まらないのか、どっちなんでしょうか。今迷ってるみたいです。去年この辺りに来てイルカと泳いでましたが、これ止まるのか止まらないのか、結構直前まで判断迷って言ってたので。